カエルが鳴いてますよ。カエル。雨降ってるのカエルですかね。川は増水してます、相変わらず。ちょっとやり方まだわかんないんですけど。聞こえますこのカエルの鳴き声。ねえ。珍しいですね、相変わらず川増水です。昨日からずっと。音がすごいですね。